主任の村井健太郎です。研究員のマコリーヌです。今週は先日主任が京都に行ってきまして、はい、村上隆もののけ京都、はい、見てきたという話をしたいと思います。はい、あの村上隆さん、芸大の日本画を卒業されていて、はい、でその後大学院進まれて、芸大日本画初の博士号、博士かなも取ってる、ドクターを取られてるっていう、方なんですけども、まあ名前はちょっと分かんなくても、ビジュアルというか作品を見ると、はい、あ、この方ね、みたいな感じで見たことある人も多いと思います。ちょっとポップなカラフルな、はい、あの花のモチーフが一番有名です ね。で、熊本だと現代美術館でドラえもん展があった時に、いろんなアーティストの人とかがドラえもんをの作品を作ってたんですけども、そこにも村上隆さんの作品は展示されていたので、その時に見たことがあるという人がいるかもしれません。そうですね、で今回は京都の京都市京セラ美術館で村上隆もののけ京都という、タイトルで、個展、大々的な個展が、されているということで、かなり長期間ですもんね。そうなんですよ、2月2日から始まって、今年の9月1日まで開催されていますので、かなり長い期間なんですが、もしかしたら夏休みとか ね、そうですね、夏休みは、あの夏の京都とてもいいですしね、あの人は多いですけど多くなりましたね、確かに。そうで、僕これ、見たいと思ったのは、今回このもののけ京都って言ってる通り、今回のこの展覧会のために制作された作品の展示なんですよね、今まで の作られていたものを展示されるのではなく、新たに、この展覧会のために制作された作品たちというのがあるので、それはぜひ見たいと、思って見に行きました。で、またその山田五郎さん、ちょっと僕ら年代では大体の人が分かると思うんですけども、元ホットドッグプレスの編集長、今は YouTube で、あの西洋美術、西洋美術だけではないですが、美術にことに関しての YouTube チャンネルをお持ちで、もう博識というか、そうですね、すごい方だなと思いますけど、若い時めちゃくちゃかっこいいっていうね、あの三浦淳さんとかともね、あの一緒に、はい、いろいろやることも多い方なのですが、サブカル界隈では、あの僕ら80年代とかね、90年代によく、あの本だったり何だったり、目にする方だったんですけども、その山田五郎さんとトークショーをされるというので、面白そう、これはちょっと聞きたいなと思ってですね、でなんでかっていうと、村上隆さんってあのものすごく、あの嫌われてるんですよ、嫌いな人が多いアーティストなんですよ ね。でこれご自身でもおっしゃってました、あの僕はとにかく嫌われてるんでって言って、でもね、それは嫌われてるっていうのは、逆を返せばすごい好きな人もいるってことですもんね。で、いわゆる常に賛否両論がつきまとう人なんですね。で、山田五郎さんって割と評価がフラットな方で、なんかこう自分の好みとかはもちろん、あると思うんですけども、すごく大きい視点で、語られる方なんで、その山田五郎さんが村上隆さんの作品についてどういうふうな解説をされるのかなと、そこがすごく気になったのもあって聞きに行ったんですけど、冒頭いかに自分が嫌われてるかっていう話で、そっからスタートしたんですね。あの東京オリンピックの時に、まずあの東京が選ばれてみんなわーって盛り上がった時、ありましたよね、で、あの時にトレンド入りしたのが、村上隆、僕トレンド入りしてるんですよあの時っつって、で東京オリンピック決まった瞬間に、村上隆にだけはマスコットキャラクターを作らせてはいけないっつって、村上隆は嫌だっつって、俺何にもやってないのにっつってましたけど、やるとも言ってないし声もかかってないのに、そういう声が SNS とかにすごい上がって、それがあったんですね、トレンドに上がった時のに、やっぱりね、さすがにショック受けましたよって言ってましたけど、何にもやってないのにっていうね、
その、まあ、ご本人もまあネタ的には話されてましたけど、はい、やっぱそれちょっとショックですよね。そうですよね、うん、で、まあ、なんでそういう、まあ、アニメとか漫画とか、まあ、いわゆるサブカルをモチーフにした作品が多くて、はい、でそこには村上さん自身のリスペクトがあるんですけども、うん、結局そういうものを利用して、作品を作っているという、まあいうふうに思われていることが多くて、はい、僕はあんまりそういうイメージないんですけど、まあ出だしもね、加瀬大衆プロジェクトってこれ僕はすごく好きだったんですけども、はい、1993年にまだ絵の作品をあんまり作られてない頃にやってた、うん、加瀬大衆プロジェクトっていうのは、4,50 以上の人は覚えてますかね、加瀬大衆っていう芸名の人が2人いた、はい、そう、いろいろありましたよね、ありましたよねあれをもじってというか、うん、仮面ライダーが偽仮面ライダーっていうのがずらっと並ぶ回があるんですけど、はい、あれをみたいに男の人がずらっと並んでてマフラーの色が全部違うっていう加瀬大衆プロジェクトっていう、全部加瀬大衆だっていうね、加瀬大衆Z プロジェクトって言うんですけど、でそれ僕すごい面白いなと思ってるんですけど、これもねめちゃくちゃ叩かれたんですよね。なんだろう、悪ノリ、いわゆる美術の世界でやるっていうことに、うん、まあ批判的なことを言われていて、あ、うん、まあ、村上隆さん日本の美術界からは、まあ、完全に、まあ、無視されてるっていうとおかしいですけども、はい、まあ、いわゆるメディアとしては取り上げられることも多いですし、うん、まあ、ブルータス特集されたりとか、まあ、そういうところでは、まあ、現代美術の日本を代表する作家として紹介されますけども、まあ、日本の美術界とは、まあ、このご本人の性格もあるんでしょうけど、はい、ちょっとこう、ね、いろんなことを言うて、はい、まあ、仲良くはないんですよね。だからそういうこともあったりとかして、ね、まあ、どうしてもそういう、まあ、自分ツイッターとか旧ツイッターでも、うん、いわゆる喧嘩上等で喧嘩を買ってた時代がすごくあったので、うん、まあ、そういうところでも嫌な人だなみたいなふうに思われてるのかもしれないんですけど、ちょっとこう敵視されることがあるわけですね。多いんですよね、すごく多いんですよ、うんうん、なんですけど、まあ、僕は基本的にそのアーティストに人格は求めないタイプなので、うん、まあ、実際会って嫌な人だったら嫌ですけども、でも僕本当に嫌な人って売れないと思ってるんで、それだけね、こう、うん、注目されてるってことは、はい、うん、とは思ってるんですけど、で、まあ、好き嫌いは置いておいて、はい、やっぱり日本を代表する現代美術の作家であることには変わりがないですし、うん、海外ではすごく評価の高い人ですね、はい、で作品の作り方がすごく面白くって、完全に村上隆さんの作品見たことある人はこれデジタルで作ってるんじゃないかと思ってるかもしれませんが、はい、あれは完全に日本画の手法でアナログなんですよ。で、自分で描かないんですよね。だから そこも批判されるところなんですけども、うん、でも昔から、西洋の美術にしたって日本 の歌舞伎浮世絵にしたっていわゆる工房制って言って、はい、工房で作品一つの作品を作るってことは、うん、そもそもある方法ではあるんですけども、まあ、その辺もね、アシスタントさん、そうですね、漫画家でいうアシスタントの状態ですね、はい、なんとかプロとか、はい、藤子プロとかダイナミックプロとかっていうのと同じなんですけど、うん、まあ、みんなで一個の作品を作るってことは別に悪いことでもなんでもないんですけど、うん、まあ、その辺もなんか作家が書いてないみたいなことで批判されることも多いということで、まあ、なんか批判される話ばっかりになっちゃいましたけど、でも作品自体にはすごく力があるし、うん、やっぱり、まあ、美術とかって本当の評価っていうのはおそらく、まあ、言ってしまえば100年先、うん、みたいなこともあるんですが、はい、まあ、でも僕自身はこれだけ世界で注目される作家の人が、まあ、同じ時代に生きていてその新作が見れるっていうのであればやっぱり見ておきたい、はい、うん、というので見てきました。山田さんとはどういうトークだったんですか？山田さんは結局どうして嫌われるかっていう話に関しては、うん、まあ、やっぱりそのアニメ界とか漫画界とかの人たちがやっぱりそれを使ってるように思われてしまうっていうのと、うん、あとサザビーで、まあ、いわゆるそれも海洋堂の
に制作をしてもらったフィギュアがあるんですけども、はい、うん、まあ、そのフィギュアがねまたねちょっと独特というか、まあ、ちょっと言いづらいんですけど、まあ、気になる人は調べてみると画像がすぐ出てきますが、はい、サザビーでオークションにかかって16億円で落札されたんですよ。で、あいつは、うん、とにかく金儲けをしとると、そういう日本とか漫画のアニメを使ってそれを作品にして金儲けの道具にしとるみたいな感じでまた批判されることがある。そこも嫌われてしまう、うん、一つの要因なんだ。山田五郎さんはそこを、はい、説明をされていて、あれ村上隆さんが出品したわけではなく、うんうん、その作品を買った人がサザビーに出してから作者には一銭も入らない、ただその仕組みがみんな知らないんで、なるほど、そんな大儲けしてみたいな感じで、まあ、そういうのも嫌われる要因ではあるんだろうと、うん、あと僕初めて聞いたんですけど、はい、剣毛思想って言って、剣というのは嫌いで、毛は儲かるの毛なんですけども、儲かることをすごく嫌うっていう人たちが、まあ、うん、まあ、いわゆるサブカル界隈の一部にいて、まあ、その人たちがものすごく批判をするので目立ってしまうんじゃないかっていうようなことで あったんですけどね。ただスーパーフラットっていう村上隆さんが、言った日本画におけるスーパーフラットっていう、はい、まあ、平面で表現をするという日本の独特の表現方法みたいなものは、うん、やっぱり思想、考え方としてすごく新しくて、まあ、それを整理されて、はい、みんななんとなくそういうことだと思っていたことをすごく整理をして作品に表してくれたし、うん、結局浮世絵とか、まあ、その前の長寿戯画とかからですけど、はい、今の漫画とか日本のアニメーションにつながるのは一本線でつながっている、そのスーパーフラットっていう言葉で説明ができるっていうのはやっぱり画期的だったと思いますけどね。っていうような話を山田五郎さんもされていて、はい、まあ、それも話も、まあ、本当にあっという間の2時間ぐらいだったんですけど、1時間半ぐらいだったかな、すごく楽しかったですね。今日は村上隆もののけ京都について主任が語っています。まあ、京都ということでここで1曲をお届けしたいんですが、はい、アジアンカンフージェネレーションの曲を選んでみました。いいですね。出町柳パラレルユニバース。主任の村井健太郎です。研究員のマコリーヌです。今週は村上隆もののけ京都について、語っています。はい、主任が京都に行ってきました。うん、ぜひ感想などありましたらね、 X で、はい、ハッシュタグでつぶやいてください。はい、ぜひお願いします。ハッシュタグは漫画研究室です。さて作品についてもちょっとね、はい、聞いてみたいなと。かなり大きな作品が多かったんですけども、うん、そして、全て撮影家でした。あ、そうなんですね。はい、まあ、そこら辺も新しいものではあるんですけども、うん、まあ、入り口入ってすぐあるのがその洛中洛外図という、まあ、京都の描かれた、まあ、有名な、はい、絵があるんですけども、うん、それを、まあ、リメイクというか、まあ、村上隆がそれをもう一度作るっていうやつで、うん、それに関しては、まあ、詳しい制作は意図もう全部は聞けなかったんですが、はい、AI にトレースをしてもらって、まあ、AI に一度その、線をですね読み込んで、出力したものをもう一回人間がトレースするというものすごく手間のかかった、作り方をしてたり。じゃあ AI ってことはそういう最新の技術も、うん、駆使しながら、はい、でその辺 の、まあ、技術がある人が、まあ、村上隆さんの開会機器という、はい、まあ、ファクトリーと言われているようなところに、うん、まあ、いろんな人材の方がいらっしゃってコンピュータグラフィックの人もいますし、うん、はい、日本画の、専門にしている人もいますし、うん、実際美大の、現役の学生も所属していたりとかしながら。結構村上隆さんって日本画をすごい勉強されてるんですよね。はい、で日本画の手法で作品自体も作られてることが多いんですけども、うん、この作品すべてが、はい、まあ、いわゆるその開会機器で作られている作品で、うん、もちろん絵の具キャンバスにガッシュとかアクリル絵の具とか、はい、まあ、金箔を貼った作品も多いですし、まあ、そういう手作業で作られている作品がすべてなんですけども見えないんですよ、手作業してる作品に。印刷物みたいに見える。そうなんだ。その手間のかかりようっつったら、それはなんかすごい本当
すごいです。あの見えないってことは緻密ってことですよね、うん、あそうなんです。あの手線一本一本もものすごく綺麗に引かれていて、とてもフリーハンドとか、まあ、手で引いたような線に見えない。見えないんだ。それであの塗った後に実際に作品の後に、まあ、いわゆるクリアというか、まあ、一回上にこう何層か重ねてあるんですよね、はい、透明なものを、うん、なので筆のタッチとかそういうちょっとした絵の具の厚みみたいなのも一切消えてるんですよ。だから本当に印刷物みたいに見えるんですよ。そうなんですね。だからそれが本当に近くで見ても分かんないぐらいです。はだからその辺の手の込みようっていうか、まあ、で制作の様子が、会場でちょっと映像で流れてるんで、はい、手で描いてるのは分かるんですけどね。若い画家の方たちがこう、ね、はい、スタッフの人たちが、ね、集まって、はい、やってました。らっしゃるんでしょうけど、すごかったです。はい、で、あの風神雷神をリメイクとか、うん、まあ、あの村上隆が風神雷神を描くというような作品もありますし、まあ、京都をテーマにした作品なので、うん、はい、かなり見応えのある、展覧会でした。もう一回見たいなって思うぐらいなので、うん、あと会場にはすごくチャンスがある方ぜひ、ね、見てほしいし、私も見たいなと思いました。海外の人がすごく多かったです、会場。そうなんだ、うん、はい、まあ、京都っていう、ね、場所柄もあるとは思うんですけども、まあ、でも、はい、まあ、ちょっとね、こういろんな批判だったりとか、うん、ちょっとうさんくさいなみたいな、そうですね、なんかね、まあ、本人もそこを演出してる部分がかなりあると思うんですけど ね、だからそういうのを全部一回取っ払って、うん、その作品にこう、うん、飛び込んでみるのもいいのかもしれませんね、はい、うん、と思います。でやっぱり漫画とかアニメとかっていう、まあ、そこを利用してるっていう批判されますけども、うん、やっぱりそれを海外に本当に美術アートっていう分野でそれを紹介したっていう意味ではかなり評価をしていいのではないかと思いますしね、うん、でもそのアニメ表現を取り入れてるところっていうのも、うん、なんか日本的っていうか、うん、その外に発信する意味では、そうですね、だから本当にオタク、はい、まあ、オタク文化を使ってるみたいなこと言われるんですけど、うん、でもそのオタク、いわゆるカルチャーとしてのオタク文化をまだクールジャパンとかっていう前から、うん、海外にそういう作品として発表しながら、日本にこういうものがあるんだよっていう、アニメーターのアニメーションの動きとか、はい、まあ、そういうものがもともとの日本画とか、まあ、浮世絵とか、まあ、そういう昔のものに、うん、日本の絵画に通じるものがあるんじゃないかとか、まあ、そういう考え方とかもあって、まあ、そこのアカデミズムじゃないけど、いわゆる知識とあのオタクの文化つないでる部分とか、はい、まあ、その辺でもすごく面白い作家の人だと思います。架け橋かもしれないですよね、はい、メールもいただいてるのでご紹介しましょう、はい、ショコラテリヌさん、ありがとうございます。マクリヌさん、村井主任、こんばんは。こんばんは、先週の藤本たつき先生の特集、ルックバック映画公開楽しみですねと、ね、前売り特典も楽しみですというふうに書かれています。これはね、監督っていうかアニメーターの人がすごくて、なんかほぼ一人で書いてる説があるらしいですけど、あ、その辺はまた、はい、今度で、村井主任の行かれた展覧会、某番組で、特集をテレビで見ました。この村上隆さんね、これね、僕見損なっちゃって再放送待ってるんですけど、あの制作の、 あの様子とかを、はい、某番組で放送があったそうです。でゴールデンウィーク中は、ね、ネットフリーを見てました。シティハンターと幽遊白書実写見ながら、娘は漫画原作を読んだことないので読みたいと言ってましたということで、ゴジラマイナスワンも、あ、ゴジラマイナスワンね、うん、あの連休中見た方多かったですね、やっぱりね。そうですよね、もう早い、早いですよね、もう見れるんだと思って、はい、よかったですね。あ、そうで、篠山さんもいただいてました、ありがとうございます。篠山さんはね、京都、京都市美術館のね、そばの実家で、私の父の実家、ご実家、お父さんもあのご実家があったらしく、5歳ぐらいまで住んでましたということで、あら、京都にご縁があったんですね。そうですね、二条城の方か、すごいな。あの休みになると、昭和50年当時、50年頃ですね、昭和50年頃は、うん、明け放たれた京都御所で散歩していましたと、
懐かしい京都のお話を聞くことができるのを楽しみにしていますということで。そうなんですね、御所今も行けますけどすごく静かでいいところですよね。京都の街いろいろ楽しめました主任、はい、ちょっと慌ただしいスケジュールではあったんですけど、鴨川沿いを歩けたり、夜の鴨川沿いとかねやっぱいいですよね、はい、で鴨川って本当にカップルが間隔空けて等間隔で座ってるっていう風物詩ですよね、はいはい、なのでまたちょっとね6月に漫画学会がありますのでそこに行きますので、はい、その時はまたお話しできればなと思ってます。はい、一つ漫画県熊本で熊日新聞にも出ていたんですが、はい、熊本県甲子市にある甲子漫画ミュージアムで、はい、3月に亡くなった漫画家の鳥山明さんを追悼する企画展を開催しているということで、はい、鳥山さんの作品、表紙を飾った週刊少年ジャンプなど、展示されているほか、ドクタースランプ、ドラゴンボールなどの人気作品の単行本などを読むことができる、全部揃ってるということで、素晴らしい。こちら6月末まで開催されるということです。6月29日の夜から30日の朝は夜通し開館するナイトミュージアムを開催されるということで、楽しみです。というわけで最後まで聞いていただいてありがとうございました。番組ではメッセージやリクエスト、取り上げてほしいテーマを募集しています。漫画@rkk.jp までお寄せください。番組のツイッターもあります。アカウントは漫画 rkk です。ハッシュタグ漫画研究室でも感想などつぶやいてくださいね。それではまた次回をお楽しみに。